はい、それでは第4問の解説に参ります。はい、では行きましょう。 You are new student at Robinson University in US と、今度はアメリカですね。はい、あなたはアメリカのロビンソン大学の新入生ですね。ニュースチューデント、新入生ですと。はい、次。 You are reading the blog of two students, Ren and Cindy、あなたは2人の学生のブログを読んでいる、レンとシンディですね。To find out 何々を見つけるためにと。Where you can buy things for your apartment。今度はアパートメントになってますね。さっきはフラット、フラッツでした。イギリスだったからね。はい、イギリスだったから。はい、今度はアメリカなので、アパートメント。あなたのアパート向けのものをあなたが買う、まあ、ウェアですから、まあ、どこで買えるのか、まあ、買える場所を探すためにと、こうなってますね。見つけるために。見つけるためですね。はい、いいでしょうか。はい、じゃあ本文いきましょう。よいしょ。はい、いきましょう。New to Robinson University と、ロビンソン大学への、まあ、一応スチューデンツにしましたけど、他にライブズとかですね、そういうのできますね。新しい、なんか生活とかの可能性もありますけど、まあ、新しい学生へかなというふうに、まあ、仮にしましたけど。はい。Posted by Ren at, Ren at 4:41pm on August 4, 2021. 2021年、8月4日午後4時51分、Ren による投稿ですね。はい。Getting ready for college. まあまあ、これも、ああいうが抜けてるんですよ、これ。もう、主語尾動詞、ちょっと抜けるんですね。もう、わかるから消えちゃうっていうタイプなんですけど。大学ですね。大学への、まあ、準備ができてる。まあ、進行形だから、準備中ですかみたいな、ない意味になりますね。準備中ですか、ここに書きましたけど。はい。Do you need some home appliances or electronics? あなたはいくつかの、まあ、ホームアプライアンス。まあまあ、アプライアンスって、製品とか備品とか、まあそんなものですけど。あるいは、エレクトロニクスは、今回は電化製品ですね。はい、科学技術っていうのもありますけど、電化製品をあなたは必要としてますかという意味になりますね。But don't want to spend too much money. でも、まあ、部分してですね。あんまりお金を費やしたくないんじゃないですかと言ってますね。次ですね。There's a great store close to the university called Second Hand. とこうなってますね。これも過去分析でストアを就職してますよ。セコンドハンドと呼ばれる大学の近くの素晴らしい店がありますよと言ってですね。はい、いいでしょうか。はい、では次いきますよ。It sells used goods. 今度は1号だから前からですね。Used goods such as televisions, vacuum cleaner, and microwaves.それっていうか、まあ、お店だからそこですね。そこは、ユーズドグッズで、まあまあ、使われた商品ですから、まあ、中古品ということですね。中古品を売ってますと。サーチャーズなんとかのような、ね、テレビや、バキュームクリーナーって、バキュームって真空って言うんですよ。だから、まあ、まあ、掃除機だよね。掃除機、まあ、電動掃除機や、マイクロウェーブって電子レンジですよ。はい。電子レンジのような、中古品を売っとると。はい、次。A lot of students like to buy and sell their things at the store. たくさんの学生が、その店で、まあ、彼らのものを、まあ、買ったり売ったりですね。買ったり売ったりするのが好きですってことは、買ったり売ったりしてますという意味になりますね。はい、では次。Here are some items that are on sale now.今がいくつかのアイテムで、まあこの場合だと、まあ製品とか商品とかそんな感じですかね。商品があります。これも関係ないですね。ザトはオンセールなどだから、今、販売中、売り出し中の商品がありますと、こう書いてますね。はい。
Most of them are priced very reasonably, but stock is limited, so hurry. と書いてますね。それらの多くは、very reasonable。reasonable って、まあ、お買い得。まあ、福祉ですから、お買い得に価格が設定されてますって感じですね。とてもお買い得な価格ですという意訳になりますが、直訳は とてもお買い得に価格が設定されてますですね。で、but stock is limited, so high. しかし、在庫には限りがあります。まあ、特に中古ですからね、欲しいものがパッと入るわけじゃないですからね、誰かが売ってくれないと手に入りません。so high. 急ぎましょう。とこう言ってですね。はい。ここまでよろしいでしょうか。はい。それでは画像の説明に行きますね。はい、注釈つけて、一応和訳例つけたんですけど、多分見えてないですから、はい。先にちょっと見せますね。はい、こんな感じ。ちょっと一緒の画面に見せられないので、すいません、分割してやりますが、はい。画像の方に戻しますよ。はい。はい、行きましょう。セコンドハント、これ店名ね。セールフォアニュースチューデンツ、新入生向けに販売中であると。で、テレビジョン、テレビですね、2016モデル、2016年モデル、50インチと、ハイエンドってインチってことね、50インチであると。で、サイズね、50インチで、$250、$250というふうに書いてあります。次、マイクロウェーブ、これは電子レンジですね、はい、2019モデル、2019年モデル、1.1 キュービックフィート、キュービックフィート、の CU でこんな風に書くんですね。これは立方フィートという言い方になるんですかね。で、900ワットと、900ワットであると。で、これが$85、$85とこうなってますね。はっきり言ってね、ここのね、情報ってこの問題解くにあたっては全く必要ないんですけど、書いてある。本当にこれ、こっちとこっちは必要なんですけどね。もう意味が、はっきり言えば、この場合はないんですけど、でも、なんていうかな、年によってとか、問題の傾向によっては、こういう情報が大事だったりすることもあるので、ね、まあ、今回はここ、全く関係なかったんですけど、まあ、一応説明はしますね。はい。バキュームクリーナー。バキュームって真空っていう意味ですね。真空掃除機って向こうは書くんですね。まあ、もちろん絵でわかると思いますけど、日本ではこれを電気掃除機と言いますね。もしくは単に掃除機というふうに言うと思いますが、2017モデル、2017年モデル。で、W、L、H と書いてますけど、それぞれ Width、Length、Height の頭文字を取ったもの。Width は、まあ、幅というか横、Length は縦、Height は高さということですね。W、9インチ、9インチ、L が、14インチ、14インチで、H、ハイトが12インチ、12インチであると、こうなってますね。次、ライスクッカー、まあ、炊飯器ですね、はい。向こうで普通に売ってるんですかね。どうなんですかね。アジア人向けのそういう学校なんですかね、これはね。はい、2018モデル、はい、2018年モデル。で、今度は WDH ですけど、ウィルス、ディプス、ハイト。ハイトですね。横と、まあ、奥行きって感じですね。で、高さと、こうなってますが、W が11インチ、11インチ。で、D が14インチ、14インチ。で、H が 8H、8インチであると。で、これが$40と、$40であると。次、ケトル。まあ、やかんというか、まあ、ポットだよね、これね。で、これが、2018モデル、ね、2018年モデルで、1リッター。ですね。このマークですね。多分受験生の多くはあんま見ないんじゃないですかね。これ、リットルのことですよ。L って普通書くでしょ？多分皆さんはそう思ってるんですけど、我々の頃はですね、この小文字の L の筆記体ですね。筆記体の L を書いて、これで表記してたんですね。この L って書かなかったんですよ。なもんですから、こんな表記になってるんですけど、要するに問題作った人というのがですね、まあ、はっきり言えば、自分の方しか向いてない。これ解くのは自分であると。学生さんが解かないっていう、そういう想定でやってるんじゃないですか。もう自分しか向いてないんですね。自分の方向しか向いてない。
知らないんですよ。この L になったっていうことをね。情報をアップデートしないんですね。英語ばっかりやってる人にありがちなんですね。こういう情報知らないんですね。はい。もうしょうがないですね。もう、この、ね、こういう問題、過去問でずっと後々も解くんですよ。もう10年後のね、受験生も解いたりするんですけど、この L 何ですかって思うと思うんですけどね。はい。平気で出しちゃうんですね。はい。で、これが5ダラーズと、こうなってるんですが、まあ5ドルということですが、まあまあ改めて日本語訳でちょっと確認しますね。はい、それぞれこんな感じですね。こうなってますということですね。はい、よろしいでしょうか。はい。まあ一回ちょっと画像に一回一応戻しまして、いいですね。はい。こうなってまして、まあこれがセカンドハンド、中古品扱う部分ですが、よいしょ。はい、いいですか？はい、こんな感じですね。はい、じゃあ、本文いきますか。はい。はい、では行きましょう、本文です。Purchasing used goods is eco-friendly. 中古品を買うことは環境に優しい。後で説明になってくるんですけど、これ、中古品が環境に優しいって書いてないですよ。中古品を買うことは環境に優しいと書いてますからね。これ注意なんですよ。後でここを引っ掛ける問題が出てきます。買うことが優しいんですよ、中古品をね。中古品そのものが環境に優しいわけではありません。いいですか？はい。plus, by buying from second hands. それに加えて、セカンドハンドで、買うことは、you'll be supporting a local business.あなたは地元のビジネスを援助する、していること、していることになるだろうということですね。The owner is actually a graduate of Robinson University. ここのオーナーはですね、経営者は、ロビンソン大学の実際卒業生なんだというふうに言ってますね。はい。というふうに書いてます。はい。ここまでが、最初の例による投稿の話。ね、はい、では次行ってみましょう。はい、今度はシンディの話ですね。よいしょ、ポチポチと。はい、Welcome to Robinson University、 ロビンソン大学へようこそ。Posted by Cindy at 11:21 AM on August 5, 2021。 はい、2021年8月5日午前11時21分、シンディによる投稿ですね。Are you starting at Robinson University soon? と。まもなくロビンソン大学を、で、まあ、始まりますか。まあ、生活が始まるのでしょうか。という感じですね。You may be preparing to buy some household appliances or electronics for your new life. と。あなたは、何々して、することを準備しているかもしれない。ね、買う、まあ、また出ました。ハウス、まあ、さっきはホームだったか。今度はハウスホールドになってますね。まあ、同じですよ。家庭用備品やエレクトリック、まあ、電化製品ですね。を新しい生活向けに買う準備をしているかもしれませんと言ってますね。はい、よろしいでしょうか。はい、では、内容も進めていきましょう。You are going to be here for 4 years. あなたは4年間ここにいる、まあ、いるはずですね。いるはずと。で、だからとしてますね。buy your goods new. に、この、あな、これ後ろからですね。新しいあなたのグッズを買えつってですね。これね。4年間生活するんだから、買え、これ命令形ですよ。買いなさいつってですね。これね。で、in my first year, 私の最初の年、要するに新入生で入ってきた年、I bought all of my appliances at a shop selling used goods near the university. あれ、さっき言ってたね。大学の近くの used goods、中古品を売っているお店ですよ。used はグッズにかかって、selling はショップにかかってますね。中古品を売っているお店で全ての備品を、私の全ての備品を買ったって言いますね。はい。Because they were cheaper than brand new one. Brand new ってのは、まあ、まあ新しいって言うんですけど。
まあ、新しい、まあ、ワン、まあまあ、こういうアプライアンシーズのことを受けてますけど、まあ、新しいものよりもですね、安かったから買ったって言ったんですね。はい。で、続き。However, some of them stopped working after just one month. しかしながら、それらのうちの some ですから、いくつかは、1ヶ月、まあ、たった1ヶ月後って感じですね。たった1ヶ月後で、まあ、働くのをやめたってことは動かなくなったってことですね。作動しなくなってしまった。And they did not have warranties ですね。それらは保証書を持ってなかったって。保証書がついてないっていうことですね。ついてなかった。はい。っていう風になってます。はい。続きいきますよ。I had to replace them quickly and could not shop around. 私はすぐにそれらを取り替えなければならなかった。で、もう一個あって、could not shop around。まあ、買い物して回ることができなかったって、すぐにやらなきゃいけないから、あちこち回る時間がなかったっていうような意味合いでしょう。はい。で、そう。だから、I just bought everything from one big chain store.私は、一つの大きなチェーン店ですね。チェーン店からすべてを買ったって書いてます。はい。で、次。I wish I had been able to compare the price at two or more shop beforehand. これ、仮定法ですね。I wish 何々すれば、いいなぁと。よかったなぁと。で、過去のことについて、今、こうすればいいなと思ってます。なので、過去のことについては、過去形ではなくて、過去完了形で書くんですね。これが仮定法の、理屈ですね。過去のことについて、もしああだったらっていうことを仮定する場合は、過去形ではなくて、過去完了形にします。というわけで、過去完了形になっていって、前もって、二つかもっとそれ以上の店で、価格を比較できていたらよかったな、なんですね。はい。っていうふうに言ってるという文章です。はい。ここまでいいですか?はい。では次行きましょう。はい。では行きます。はい。よいしょ。website called saveforunitsco.com is very useful for comparing the prices of items from different stores. ここからここまでがやっぱりこうね、こっちかかってるんですね。saveforunits.com と呼ばれるウェブサイトは、ですよ、こうであると。とても役に立つと。異なったお店の、製品の価格を比較するのに、比較するために役に立つと書いてます。Before you go shopping と。GO-ING で何々しに行くって言うんですよ。ですか、GO-ING で何々しに行く。だから、今回のショップ動詞ね、買い物に行くという意味ですよ。買い物に行く前にとこうなってますね。はい、この GO-ING っていうのは楽しいことにしか使えないですね。Go shopping とか、Go skiing とかね、Go swimming。そういう楽しいことにしか使えないことになってます。はい。はい。じゃあ次。The following table compares current prices for the most popular new items from three big stores. 次のテーブルって表ですよ。表は何々を比較すると。現在の価格を比較すると。For the most popular new item. 最も新しい、じゃない、最も人気のあるか。最も人気のある新しいアイテム。新しい商品ですね。の価格と。3つの大きなお店からと書いてますね。はい。になってます。はい。で、表になってますね。はい。じゃあ表を見てみましょう。よいしょ。表もやっぱちょっと見にくいね。これとりあえず言うだけ言いまして、後で日本語訳言いますね。ちょっと日本語訳先にちょっと見せましょうか。まあ、こんな感じなんですけど。はい。戻しますよ。はい。よいしょ。はい。ライスクッカー、炊飯器ですね。炊飯器は、横11インチ、奥行き14インチ、高さが8インチ。カットプライスだと115ドル、グレートバイだと120ドル、バリューセーバーだと125ドルと。
で、テレビ50インチだと、カットプライスだと300ドル、グレートパイだと295ドル、バリューセーバーだと305ドル。で、ケトル、ポットですね、夜間、1リット。カットプライスだと15ドル、グレートパイだと18ドル、バリューセーバーだと20ドル。マイクロウェーブ、1.1キュービックフィート、900ワッツですね。で、カットプライスだと88ドル、グレートパイだと90ドル、バリューセーバーだと95ドル。で、バキュームクリーナー、電気装置ですね。横が9インチ、縦が14インチで、高さが12インチ。カットプライスだと33ドル、グレートバイだと35ドル、バリューセーバーだと38ドルとなっているということですね。はい。まあ、ちょっと一応もう一回見せますね。まあまあ、こういうことが書いてあったということですね。はい。これはちょっと表見にくいね。まあ、後でどうやって表を見てもらうかと、まあ、ちっちゃくするしかないですね。ペンに見てもらうにはね。まあ、あるいは日本語だけ見てもらうって手があるか。それで、後で問題を、解決してもらいましょう。はい。いいですか？はい。では、次行きましょう。ポチッとなと。はい。じゃあ、続き行きましょう。はい。よいしょ、よいしょ。はい。Note that warranty are available for all items. このノートは、動詞ですよ。注目するっていう意味の動詞、何々に注目するという意味の動詞で、まあ、命令形ですよ。だから直訳は、保証はすべての商品に有効であることに注目してくださいというのが直訳ね。まあ、有効ですしか書いてないですけど、意味合い的には有効だということが分かっていればいいという話ですが。はい。では続き。So, if anything stops working, もし何かがストップワーキングですから、作動しなくなった場合はとかですね。Replacing it will be straightforward.それを交換することが、まあ、まっすぐなーって言うんですけど、まあ、まあ、簡単であろうという意味になりますね。取り替えることは簡単でしょうというふうに言ってます。Value Saver provides one-year warranties on all household goods for free. Value Saver は、まあ、ただで、家庭用商品の保証を1年間つけている。If the item is over $300, もしそれが300ドル以上の、まあ、そのアイテムね、その商品が300ドル以上であれば、the warranty is extended by 4 years. extend 点点点 by ニョロニョロ。点点点をニョロニョロ分延長するって、4年分延長するんですね。わかりますか？で、これ、受動態ですよ。保証は4年分延長される。4年延長されるってことは、1年に4年分延長されるわけですから、つまり保証は5年間有効。有効ってことですよ。いいですか？はい。まあ、これも後で問題になるんですね。はい。いいでしょうか。はい。では、続き。はい、行きましょう。Great Buy provide one-year warranty on all household goods. Great Buy は、すべてのグッズに1年間の保証書を提供しますと。And student with proof of enrollment at a school get 10% off the prices listed on the table above. ここが主語、ここが動詞。学校の入学の証明付きの学生はってことは、要するに、学生証出せっていうことですかね。学生であることが証明されてればいいってことですね。はい。入学証明があるという形ですね。そういう学生は、ゲット 10% オフですから、10% オフを得るって書いてますね。価格のね。アババ上の表で、リスト化されている価格の、10% 割引を得ますと、こう書いてますね。はい。で、warranties at cut price are not provided for free. カットプライスの保証は、無料で提供はされてないと言ってますね。You have to pay, $10 per item for a 5 years warranty.
あなたは5年間有効の保証のために 1アイテム、まあ、パーって1つにつきってことですよ。1アイテムにつき10ドル払う必要がある。払わなければならないということになります。はい、で、things go fast。まあ、これね、直訳すると物事は早く進むなんですけど、要するに早くしないと売り切れるっていうんですね。ちょっと知らないとなんだかはバッとわかんないかもしれないけど、まあ知らなくてもなんとなくイメージで早く急げ、要するに早く買えっていう意味ってわかるんじゃないかなとは思いますけど、後でこの辺も問題になってるんですよ。はい。Don't wait or you'll miss out。これは命令文プラス or って感じですね。待つなって言ってますね。で、or、さもないと。何々しな、命令文プラス or で、何々しなさい、さもないとなんで、この or、さもないとっていう意味。さもないとあなたは見逃すことになるだろうとこう言ってですね。はい、よろしいでしょうか。はい、じゃあ問題ですね。はい、行きましょう。Len recommends buying used goods because と。よいしょ。はい、つけるか。よいしょ。Len は中古品を買うことを勧めている。なぜならばこうこうこうだからということですね。1番、It will help the university. 大学を助けることになる、なるから。2番、Most of items are good for environment. 大多数の商品は環境にいいから。3、They are affordable for students. Affordable って、まあ、ちょっと、まあ、これだけ、単独語はなかなか見ない単語ですけど、can afford to do っていう言い方を。よくするんですけど、それで覚える、アフォードって単語を覚えるんですけど、何々する余裕があって、主に金銭的余裕のことですよ。学生向けに手頃な余裕があるっていう意味。You can find what you need in a hurry ですね。あなたは、これ関係代名詞ですよ。もの、あなたが急いで買う必要があるものが見つかるから。だから、買えると言ってると。いう話なんですが、はい。ですね、これね、はい。まず、2番を否定しましょう。さっき言ったんですけど、これ、中古品を買うことが環境に優しいって言ってますけど、中古品が環境に優しいわけじゃないから、2番は違うよね。で、大学助けないよね。大学の卒業生は助けますけど。そうすると、3回読んだんですけど、この人が、いいですか、急いで、必要とするものを見つけられると言っていたかどうかというのを考えると、これはですね、ここで急ぎましょうとは言ってますけど、お買い得な価格だから、在庫がね、なくなったら困るからみたいなイメージですね、限られてるから急ぎましょうって言って、必要なものうんぬんかんぬんとは言ってないよね。いいですか？となると、ここはどういうことを考えるかというと、いいですか？ここですね。お金をかけたくないと言ってるはずなんですよ。ごめんなさい。お金をかけたくないと言ってるはずですから、ここはね。はい、なので、ここを踏まえるはずですね。部分性のところね。あまりお金をかけたくないということで、これを踏まえると、よいしょ。ここは手頃余裕のあるんじゃないですかっていう話になりますね。というわけで、ここの問題の正解は 3番ということになるでしょう。はい、よろしいでしょうか。はい。では続きいきましょう。はい。Cindy suggests buying 25。はい。ここですね。はい。Cindy は25を買うことを提案しているということですけど、はい。1番、from a single big chain store because it saves time と。それが時間の節約になるから、一つの大型チェーンで買うことを提案している。2番、from the website。ウェブサイトからの購入を提案している。なぜならば、it offers the best price。最もいい価格を提供しているからと。はい。まあ、提供しているので、ウェブサイトから買えと。3番、New items that have warranty for replacement. 取り替えのための保証が、を持っている新しい商品
を買うことを提案してるんですね。4番。それらは、新しいアイテムよりもはるかに安いから、中古品を買うことを提案してる。中古品はね、シンディは提案してないから、4番は違うよね。で、大型チェーンで買う羽目になったって話に出てきますから、それではないようにしましょうですから、1番も違うよね。となると、2か3ですけど、最良の価格を提供してるんで、ウェブサイトで買えって言ってましたかね。新品買いましょうとは言ってましたけど、ウェブサイトで買えとは言ってないでしょ、これ。で、これはもう保証うんぬんかんぬんってたくさん書いてあったじゃないですか。これか。この辺保証の話ばっかでしょ？これもなんか保証。もうこの人は新入生の時にすぐ壊れちゃったから保証のこともバシバシ書いてましたからね。ということを踏まえるとですよ、ここの問題っていうのは、保証の問題じゃないですかっていうことですね。というわけで、正解は3番になるでしょう。保証がついてるからということになりますね。はい、では次いきます。よいしょ。トイさん、Both Rain and Cindy recommend that you ほにゃらが、はい、よいしょ。これですね、レンもシンディも両方ですね、両方を You あなたはこうしろと。 You buy from the store near university、大学の近くの お店で買う。これはレインは言ってたけどな。シンディはそうは言ってないよな。保証うんぬんかんのってうざかった。2番。Buy your appliances as soon as you can. できるだけすぐにあなたの備品を買うこと。3番。Choose a shop offering student discount. 学割を提供しているお店を選べ。書いてあったっけ？学割は1箇所だけ書いてありましたけどね。シンディのやつは書いてましたけど、4番、Choose the item with warranty。 保証付きのアイテムを買う。中古品書いてなかったですよね。というわけで、まあ、1番も3番も4番も違うから2番ということにはなるんですが、まあ、一応確認します。ここですね、はい、Stock is limited so hurry ですね。在庫品は限られてるからすぐ急ぎましょうって言ってますから、急いで買えって言ってるでしょ、はい、これがレンでしたね。はい。で、シンディはなんて言ってたかっていうと、ここですね。はい。things go fast. Don't wait for you without. まあ、早くしないと売り切れるよって言ってますから、さもないと見逃すよって言ってますから、まあ、これを踏まえて急いで買えと言っていることにはなるでしょう。はい。よろしいでしょうか。というわけで、ここの正解は、2番ということになるでしょう。はい。じゃあ、問い4ですね。はい。行きましょう。If you want to buy new appliances at the best possible prices、もし、最も可能な限り良い値段で、新しい備品を買いたいならばですね、優秀とほにゃららと。新しいんだから、最初の方の連の投稿は無視ですね。はい。1番見てみましょう。Access the URL in Cindy's post. Cindy の投稿の URL にアクセスするべきと。2番。Access the URL in Len's post. Len の投稿の URL にアクセスすべき。Len は関係ないね。2番は違うね。3番。Contact one big chain store. 一つの、大型チェーン店に、まあ、寄ると。大型チェーン店による話は確かに、シンディの方にありましたね。はい。ちょっと確認しましょう。ただいい意味で言ってないですね。So I just bought everything from one big chain. でもって比較できたらいいなと思ってるって言ったんですから、これは違うよね。はい。というわけで、ちょっと3も違いそうですね。4番。Contact shop close to the campus. キャンパスの近くの店によると。キャンパスの近くにある店っていうのは、これは、例の投稿で、セカンドハンドというね、お店、すごい大学の近くにあると。これ、中古品の方ですから、これでもないということになりますね。
というわけで、そうすると正解はもう一番しか残ってないということですね。新人の投稿の URL にアクセスすべきだということになるでしょう。はい。はい、いいですか？じゃあ次行きましょう。アスト問い語行きましょう。ポチッと。役例ちょっと小さいですけど、すみません。後で大きいのお見せします。You have decided to buy a microwave from 28から電子レンジを買うことにあなたは決めたですね。はい。Because it is the cheapest 最も安いからと。次、You have also decided to buy a television from 29からテレビを買うことも決めたですね。Because なぜなら it is cheapest with a 5-year warranty と。5年保証がついていて、それが一番安いからですね。で、choose one for each box from option 1 to 4 と、1から4の選択肢の中から、ですね、まあ、1つ選びましょうということですね。はい。空欄に1つずつ選ぶということですね。はい。ちょっと和訳例ちっちゃいから見えない人よりも少し大きくしましょうか。はい。よいしょ。こうですね。はい。これが和訳例です。はい。じゃあ、それぞれ見ていきましょう。まず、セカンドハンドからいきましょうか。セカンドハンド。ポチッとなと。はい。これが画像ですけども、日本語にしますよ。よいしょ。はい。関係があるのは電子レンジとテレビですね。電子レンジが85ドル、テレビが250ドルでした。はい。では、今度は新品の方いきましょう。はい。画像は、これが元画像ですけど、日本語にしましょう。よいしょ。関係あるのはこれらですが、ここですね。電子レンジとテレビですけど、それぞれなんかいろいろ特徴があってね。先に書くだけ書いちゃいますが、よいしょ。ちょっと確認しますけど、画面変えますよ。よいしょ。はい。例えば、バリューセーバープロバイドみたいな感じか。バリューセーバーは無料で全ての家庭製品に1年の保証を提供しています。もしその製品が300ドル以上の場合は、保証は4年延長される。つまり5年保証になるという話でしたね。はい。これが、バリューセーバー。バリューセーバーは300ドル以上は5年保証ね。はい。で、次は、ここ言いますね。ここね、ここね。はい。グレートバイ、プロバイズ、うんちゃらかんちゃら。グレートバイはすべての製品に1年保証を提供。これは1年しか保証しない。なんだけど、学割があるんですね。student with proof of enrollment at school get 10% off って書いてますから、10% off なんですね。学生証があればね。はい、これ忘れちゃいけないですね。これがグレートバイですね。グレートバイは 10% の学割1年保証ですね。はい。で、次と。今度カットプライスですね。カットプライスは、5年保証があるんです。あるんですね。ただ、not provide free of, free、ただの保証はないんですが、1つにつき10ドル払って5年保証がつくんですね。10ドル支払えば5年保証がつくということですから、まあ、これを踏まえますと、カットプライスは5年保証に10ドルということですから、ということは、ちょっと料金が変わったりとかしますね。はい。まあ、実はそれぞれこんな感じになってきますね。はい。学割が効きますから、29.5 引くと、265.5 ドル。こっちは、10% 割引ですから、9引くから89ドルですね。で、5年保証で310ドル。10ドル払いますからね。310ドル。こっちは無料で、300ドル以上だは、5年保証適用されますから、305ドルは、5年が保証適用されますね。はい。というわけで、これで比較しなきゃいけないですね。はい。じゃあ、ちょっと盤面というか選択肢の方に戻りますが、ポチッとなと。はい。計算式を、やりましょう。はい。10% 割引というのも入ってますよ。はい。最初は電子レンジですね。電子レンジは 10% 割引するから、81ドルになりましたね。というわけで、88ドル、81ドル、85ドル、95ドル。この中で一番安いのは、グレートバイということですから、正解は28は2ということになる。次、29。5年保証がついてて一番安いんですから、5年保証のだけ考えなきゃいけないですから、そうすると、カットプライスとバリューセーバーしかない。カットプライスは5年で10ドル増えて310ドル。
バリューセーバーは300ドル以上の製品は保証が5年になりますから305ドル、310と305ドル安いのはバリューセーバーということで、正解は29の方は4になるということですね。はい、よろしいでしょうか。